夜中に夫のキーボード音がうるさすぎて思い切って無音キーボードを自作することに。まずはもともとついてるのをきれいに外します。次に色をつけたシリコンを次から次へと流し込みます。するとプルプルのキーボードが誕生。そしてシールを貼り付けて元に戻せば音がしないキーボードの完成。夫も大満足そうでした。